感じだね。着いた。わあ、すごい。これはすごいな。ナナ。うわ、揺れる。母さん怖いね。すごい。いや、じゃあ乾杯。はい。うまい。はい。何これ。ランチョン。ランチョンマットも持ってきてくれたの。
あ、いい感じだね。でもちょうどいいんじゃない？味付けはスパイスだけ。火は獣から守ってくれたんだって。だから安心感で落ち着くんだ。そうか。その DNA が何なんでしょ。